柔道家の中村美里です。今回は私がよく使う寝技の腕を取って返す方法を紹介します。まずやってみます。手順を説明します。まず相手の脇の下から手を入れて相手の手首を持ちます。手首を引きながら相手の頭の方に回って裾を持って決めて相手のズボンを持って横に返します。ポイントは大きく分けて5つあります。1つ目は腕を取って、頭の方に回転するときに自分の胸で相手の背中から頭にかけて体重をかけておくことです。これを体重をかけながら回ります。なぜかというとこの圧がないと手を取って回ったときに相手に頭を上げられて前に行けなくなってしまうからです。目が回った時に右膝を相手の頭の横に置くことです。これがこの横にないとずっと相手に回転して逃げられてしまうので置く位置は相手の頭の横です。3つ目は腕を取った手の肘で背中から頭にかけて内側に少し入れる感じでテコの原理を使って下に圧をかけていきます。これがないとやはりここでまた頭を上げられて腕を決めなくなってしまうのでしっかりと肘で圧をかけておきます。ポイント4つ目は手を反らしてこの腕を挟んでおくこと。これがないと相手に手を伸ばされたり動かされたりして全然決めれないので相手の体に向けて挟むというのがポイントです。そして裾を持って返すときです。最後5つ目のポイントは返すときに頭の横に置いた膝、この膝を支点に返す。この膝を頭の横から外して返す場合もあるんですけどここに置いたままここの視点を使って返します。ぜひやってみてください。